せーの、アジバー。どうも皆さん、よろしくお願いします。お願いします。いえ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 、今回はですね、なんかちょっと企画をしたいなってことで、さっき話をしてたじゃないですか。はい。じゃ、まだ決まってないんですよ。ああ。YouTube っぽいことしたいですよ。でも沖縄っぽいことしたいですよ。沖縄っぽいこと、いいね。じゃあ沖縄っぽい YouTube っぽいこと。腹減りましたね。確かに。飯系か。飯系の。でもマジで何も考えてない。1万円分食べる。YouTube だから。YouTube だから。確かに、なんか YouTuber は1万円企画やってるからなんとかなるって話は聞いたことあるけど。ひどい言い草だな。やる？じゃあ1万円企画。国際通りでやる。国際通り、そうですね。行ってみますか。行きましょう。じゃあ1万円企画で。国際通りで1万円企画。行きますか。行きますか。行きましょう。今牧師駅まで来ました。さあ、じゃあ行きますか。国際通りって牧師駅の目の前から、県庁前の駅の方まで、まあ、ぶっ続けでこうビュッとね、通りがあるんですけど、そのぶっ続けの通りの中に、まあ、出店だったりとかっていうのがいろいろあるんで、そこで売ってるものをガンガン買って1万円分みんなで食べきってみようかなと思います。5人なんで1人2000円です。余裕です。よし、吉野行くか。店系だと2000円。言うて、図あたりが死ぬ可能性がある。ありますね。いや、でもこれは鍋だよ、もう今回は。ありがとうございます。あとね、甘えなしで、もう気合で食べきっていただいて。まあ、YouTube でよく1万円企画ってやられてる人いると思うんですけど、いや、すごい大変そうじゃないですか。でも、みんな思いませんか。いや、いけるでしょ、そんぐらいって。今日はそれをね、行きたいと思います。あるけど、いきなり買いましょう。確かに雨がボケてみて、ここで。雨といえば、雨といえば、はい、ダメだ、下ネタしか出てない。ダメだ、下ネタしか出てない。絶対うまいけど。ありがとうございます。めっちゃうまいかな。タコ1000円いただいたんで、このね、タコがバッチリ入ってると言ってみたいと思います。頭入りなさい。あ、バイバイ入る。今雨がね、すごいんで雨宿りをさせてもらってるんですけど、ちょっとせっかくなんですけど、皆さんに意気込みを聞いてみたいなと思います。皆さん、ちなみに今日はお腹は空いてるんですか。朝食抜いてきました。朝食抜いてきた、はい、意識高えな。あ、朝食食ってないです。ズーは1ヶ月食べてないです。あもうちょっとまた雨が強くなってきまして、雨宿り10分後ぐらいなんですけど、沖縄の天気はね、やっぱ急激に変わるっていうのがありまして、今一気に止んだんで、ちょっとこのタイミングで止んでない。なんかまた強くなってきたな。またちょっと、また強くなってきたな。またちょっと止んだんで進みます。なんかおすすめとかありますか。いただきます。ココナッツ美味しいわ。俺ココナッツのが好き。美味しいよ。これうまいっすね。1位マジで。1個だけ。どう、ココナッツや。1位きた。ですよね。のいただきました。ごちそうさまです。ということで1万円まで残り8400円ぐらいです。今ちょっと事務所の下まで戻ってきたんですけど、もう雨がすごすぎて外に出れないんですよ。カメラだと分かりにくいかもしれないんですけどね。もう土砂降りです。ってことで、なんとかアーケードまで来れたぞ。ここまで来れば雨は関係ねえぞ。はい、ちょっと思ってきてることがあるんだけど、はい、食べ物なくね。そうです。もっと奥に行ったら食べ物屋もあるんですけど。あ、そうなんだ。第一グラブで発見したんで、ちょっと話しかけてみますかね。すいません、お兄さんですかね、お姉さんですかね、ちょっとわかんないんですけど、ちょっとお伺いしたいことがありまして、お話聞いていただきたいんですけど。あ、無理ですか、撮影拒否と。あ、すいません。今ちょっとドライフルーツ、あ、すげえ、唐辛子チップとかも。すいません、ごめんください、はい、じゃあ4点だと1000円ちょうどですね。はい。あ、そうなの。今平和通りをガンガン進んできてるんですけど、天井が壊れてるんで雨が降ってきます。那覇市の予算委員会の方、ぜひ平和通りをね、修繕をお願いします。買わなきゃダメでしょ、これは。味がいろいろあるよ。ココナッツとプレーンとココナピーナッツと黒ごまきな粉。1360円だったので、はい、あと6点ぐらいか。お焼きの醤油とネギポン酢1つ塗ってください。マヨネーズは大丈夫です。
はい、お願いします。まあ、ここで作戦事務所に来て、はい、ということでね、たこ焼き買ってきたんですけど、なんと2パックで700円だったんですよ。で、ジェフがあるんですよ。ジェフにゴーヤバーガーがあるはずなんで、ゴーヤ買おうか。じゃあ、ヌーヤルバーガー2つ。食べたことないでしょ。ないです。1個いただきたい。70年これだけを作ってます、うん、買おう。で、ちょっと待ってね、はいはいはい、イカのちょっとそろそろ買っていいですかね。すいません、申し訳ないです。ごめんなさい。どうもありがとうございます。よろしく、ありがとうね。ありがとうございます。ちょっとね、今皆さんちょっと知らない方もいるかもしれないんで、ちょっと紹介させていただきたいなと思うんですけど、一応あの沖縄限定なのかな、一応ファミリーマートっていう小売店があるんですよ。ここ限定かな、佐藤のご飯っていうのが売ってたんで、この佐藤のご飯を買ってね、あと温めてさっきの佃煮と一緒に食べさせていただきたいと思います。じゃあ事務所の中に行きましょう。はい、ということで、事務所戻ってきました。はい、疲れたね。疲れました。12時半に出たっけ。そうですね、3時ですね、今。買い物するだけで2時間半ですよ。ちょっと足りなかったんで、会社の福利厚生であるレッドブルを2本買って、合計で1110円。あ、じゃあ1万円あと9回、あと9回。ジェフは沖縄にしかないハンバーガー屋さんで、あとこれ僕たちの罰ゲームなんだけど、フレッシュゴーヤーバーガー。バーガー。な、あ、フレッシュゴーヤージュース。あ、そうね。ルートビア、ルートビア。これ何？ルートビア。沖縄ならではって言ったらやっぱルートビアをね、買わなきゃいけないんじゃないかな。ということでルートビア買ってきました。ヌーヤルバーガーですね。ヌーヤルバーガー。それからゴーヤーバーガーと。いただきます。誰かこのさ、フレッシュゴーヤージュースいってみてよ。どうすか？ゴーヤーを水で溶かしたやつ。で、それ苦い、苦い、苦いな。ああ、なるほど。いただきます。よう、そんな平気な顔で飲めたね、これ。苦っ、まずっ。いやいやいや、ちょっとね、あのゴーヤー好きなんだよ。で、おお、苦い、苦い。やばい、ほらほら、こうなるって、それ。いただきます。どうぞ。おばあちゃんの手の味みたいな。これマジで飲んだ後マスクつけたらもう跳ね返ってくるから、めっちゃ臭いっていう。でもなんかな。いただきます。いただきます。全部飲んだ。じゃあ僕は沖縄名物なんで、たこ焼きからいきたいと思います。どこが沖縄名物なんで。ゴヤバーガーいきます。何がいいの。たこ焼きうまい。いや、もういいね、ヌーヤルバーガーいいね。ヌーヤルバーガー、これアップして、アップしてる、アップしてる、アップしてる。おー、来た来た来た。あー、来てる来てる来てる。ヌーヤルバーガー、これゴヤバーガー。卵なんだね、真ん中はね、多分。そうだ、そうですね。てか卵とゴーヤー、ま、結局ゴーヤーなんだ。ゴーヤー、卵、とじバーガー。うん、安定にうまいです、これは。おー、なんか横からあふれてる。おいしい、おいしい、おいしい。あ、うまっ、うまいっすよね。これマックに置いたらいいのにね。ですね。マックに置いたらジェフのなんか持ち味アイデンティティ何もないんですよ。完全に商標取ってます。え、翼生えてきてない俺今。大丈夫、翼生えてきてない。大丈夫、大丈夫、大丈夫。俺これ滑り倒してない。大丈夫。今俺思ってることがあるのはさ、はい、5人だと1枚余裕だわ。また完食。うん、揚げパンいただきたいわ。ジェフの揚げパン。どうですか。すごい簡単なんですよ。あ、正解だね。うん、俺はまあ、いただきました。まあ、なんか、俺らだって、ほら、なんだろう、貧乏症だから、ちょっと疲れて。あ、俺これダメだわ。え、マジっすか。湿布じゃん、マジで。そんなことないでしょ。いや、マジで。いや、俺ドクターペッパーみたいな感じかなと思ったけど、ドクターペッパーよりも湿布じゃん。あ、そんなダメなんだ。いや、ちょっと、ごめん、ちょっと、俺想像してたことだいぶ違った。ちょっと、ごめんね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 。どんなテンションなの。
あ、これソース。違う、これポン酢だって。あ、ポン酢か。醤油にポン酢かけちゃってあこれ気になるんだよな。タレなんだ。うん、唐辛子チップすげえ気になる。満足しちゃってる。正直な感じ。じゃあ俺も1枚いただきます。そんなに辛くはない。なんだろう、罰ゲームに使えなくなった。うん。そうね。どうぞ、たこ焼き。あ、食べます。辛いの。どっちがいい？それ両方？あ、どっちか1個がいいです。どっちか1個がいい。醤油かポン酢。ポン酢かね。ポン酢かポン酢です。そうだね。はい、たこ焼き完食です。ということで、器作ってきたんで、ここにちょっと佃煮を入れましょう。2種類。こちらがですね、沖縄特産なんですけど、佐藤のご飯。新潟県産。新潟県産って書いてあるんですよね。佐藤、これが、川柳、川柳…イカの佃煮です。諦めんだよ。イカの佃煮で、生姜味の佃煮。旨辛ニンニク味。イカスミということでね、結構分かれてるんで、こっちが生姜、生姜、旨辛、佃煮。いや、ごめんなさい、イカからいきます。全部イカやつ。ありがとうございます。これしかもさ、佐藤のご飯6つでいかなきゃいけない。結構これいかなきゃいけない。ご飯と同じぐらいの量。確かに。生姜いきます。やばい、これイカスミ。むちゃくちゃうまい。おお、お米だわ。和の心。だから佃煮超うまい。これちゃんと乗せて食べたいね。これこれもう完璧よ。これほら全然見えないのこれ。遠いもん。全然遠いもんね、これね。そんな比率で食べて大丈夫なんですか。やっぱイカスミうまいよ。イカスミはそんなの食ったことないですよ。ほんと、うちもともと実家がね、飲み物ってほとんどイカスミだったから。え、ちっちゃい頃から慣れてる。それとか飲み物がイカスミだった。飲み物は大体イカスミだった。どういう家系してんの。イカスミだった大体ね。結構あのね、なんだろう、こんな言い方したらちょっと飽きてきたね。そうっすね、うん、もう思いました。なんかちょっとだから贅沢にちょびちょびいけるじゃないですか。逆にこれを食べないといけないみたいな。早いね、来るのね。ちょっと多めに。こっからご飯ね。結局これでご飯の量を多くしちゃったら一緒になるんだよ。それ、ああもううまい。5人で余裕だと思ったけど結構きついね。いや、これですよ。きついのはこいつのせいだし、急激に満腹中枢が一気にグワーッと走ってるから、もう満腹中枢がおー置いてかないぜ。レッドブルってモンスター派の人とレッドブル派と違う。俺モンスター。え、マジ。モンスター。あ、セブンもモンスターだよね。モンスター。ズボレッドブルです。レッドブル来た。どっちもない。どっちもない。水。俺今ちょっと思ってんのがさ、モンスター、いや俺もモンスター、レッドブル、俺もレッドブル先に立ってるじゃん。なんかおもろいのそこで言ってくれたら。自信。もう無理。生姜全部食べちゃっていいですか。どうぞ。誰も食べれない。オッケー、イカスミ終わります。俺サタンダギーのためにお腹開けとく。お。さあ、ここから地獄だよ。ルーレットで食べの面白そう。急に面白そうな企画。やべえなそれ。じゃあルーレットを回して1から6まで。じゃあ俺が勝ったらこう回る。最初グーじゃんけん。ほい。最初回します。6。これすごいシュールだな。これ止まんなくない。そう、こいつ長いのよ。すごい長いんだよね。おっと、これ3か。黒1個。想像してるよりも歯ごたえがすごいです。おいら水取ってこ。こっちの方が歯ごたえある。うん。ごまだからな。3個いただきました。4だね。4。どうぞ。はい。セブン4つ。あ、その2個ずつで。ほんまや。でしょ？重いわ。そう。帰ってくるんだよ歯が。へえ。うんってなる。うんってなる。確かに、ちゃんときな粉の味する。よし行こうか。はい。はい、いただきます。はい。3。はい。3個。よかった。でも美味しい本当に。揚げパン。揚げパン。確かに。また俺の寿命だし。お金券次だぞ。ゴッ。お、3じゃん。3か。3だね。はい、これ3だ。逆に行けばよかった。1。減ってないね。これ気のせいじゃないと思うんだよ。全然減ってる感ないよね。あんまり。うん、でもなんか…大丈夫ですか。うん。8。
勝ち？普通に。あ、こうだ。あお、でもでも多い。今マジ6出たから。6だ。ビビる、ビビるもクソも。4、5、5。もう変わらないわ。もう変わらない。これだったら6でいいわ。お、ラスト。これラスト。あ、1、1。俺に回すな。1、1、1、1。あ、ダメだ。お一番ダメです。3だね。3ですね。一番ダメですよ。一番楽しくなくなりましたね。多分だから3で終わるかもしれない。お、早いな。結構回すね。強いのよね、大体。あ、止まったね。2だね。2だね。2か、おっしゃ、しょうがねえな。これ6でやったら面白いですかね。いきます。確かに6だ。うわ、引いちゃったよ。引いちゃった。6チャンネルが超過したけど。ナイス。もうオーバーした分はドライフルーツ作っていただいて大丈夫なんで。ということで、ドライフルーツ、こちら応答かな、シークワーサー、それからイチゴ、シークワーサー、3種類。シークワーサー、シークワーサー、シークワーサー、シークワーサー。あなたのはレビオさん。レビオさん。面白い。面白いというのやろ。ちょっと王道気になってんだよね。これが多分一番美味しい。うまっ。あ、甘っ。そう。すごいね。そんなに美味しいんですか。うん、しつこくない。へえ。いちごいただきます。いいね。うん。うまい。なんだろう。あのいちごジャムの残ってる部分もすげえでかいやつ。あの塊のやつ。わかる。多分これが一番美味しいかもしれない。あ、ほんと？甘い甘い苦味が少しある。あ、なんかね、皮ごといってるって言ってたから、ね、そうそうそう、確か。もういちご一回食べてみたら。あ、おいしい。あ、いちごうまい。あれみたいだね、あのなんかジャムのさ、あの余ったやつの塊のでっかいやつ。デジャブだな。ジャムおじさんって何ジャムなんでしょう。ジャムおじさん、ピーナッツバターじゃね。ピーナッツバター、ピーナッツバターおじさんじゃないですか。ピーナッツバターおじさんのおもろい。みんなちょっとお腹が痛くてさ、判断力に鈍ってる。おもろいよ。気づいたことがあるんだけどさ、はい、きつくね。まあ、だいぶ前からきついっす。俺だけじゃなかった感じで、それよかったわ。サーターアンダギーのあの下りから、うん、だいぶきつかった。でも、もう応答あと3つ、いちごもあともう5個、シークワーサーは何個って言ったらわかんない。ちょっとわかんないけど、あといちご3つね。うまっ。2つ。おうん、リも一緒に食べよう。違うみやけどな。じゃあね、音を2ついってやるか。あ、両方容量を守って正しく守るさ。なるほどね、動画的に。こんな飲み方しないんです。もう本当に一かけで、マジでマジ一かけ。ゴミかなぐらいの。はい、じゃあラスト一かけだ。オッケー、いただきます。はい、いただきます。よし、1万円分完食。イエーイ。これは物が悪いですよ。サーターアンダギー選んでるのはマジ頭おかしい。台風の日にやるんじゃなかった。あ、雨降ってる中でね、外のロケはおかしいね。確かに。はい、ということで今回はこんなところで終了させていただきたいと思います。1万円企画楽しかったなと思ってくれた方は、ぜひチャンネル登録、高評価、ツイッターのフォローもよろしくお願いします。それではまた。じゃあね、バイバイ。皆さん、今回も最後まで見てくれてどうもありがとうございました。私のったん、ゲーム実況、実写、それから声真似、いろいろやってます。よければチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。それではまた。余計考えたらドライフルーツおかしいでしょ。サーターの時おかしいでしょ。少ないおかしい。大概おかしい。